あね、なんかね、家族、うん、例えば父とか母とか書いてある紙が入ってるらしくて、うん、それを引いて役を決めるっていうことですね。家族ごっこね。はい、オッケー。誰から引くの？じゃんけんね、勝った人からにする。最初はグー、じゃんけんぽい。最初はグー、じゃんけんぽい。あ、こでしょ、あ、こでしょ。あ、一番。じゃあ一緒に見よう、一緒に見よう、一緒に見よう。じゃあまだ手の中に握っとくね。引きました。あ、すっ破壊しないね、破壊しないね。待って、見えちゃいそう。見ちゃダメよ。緊張するな。まだだよ。今、はいよ。せーの。小野瑞穂は妹を引きました。妹になります。谷本亜美は兄を引きました。男役だ。男役だ。山口莉子は自分です。おお。自分が一番難しいと思うんだよね。確かに。頑張ってね。でも私、うん、私生活でも妹だから。そっか。そう。みも私生活でも兄だから。嘘でしょ。どういうこと？どういうこと？何言ってるの？久しぶり。もう全然帰ってきてくれないからすっごい寂しかったんだよ。ちょっとさ、遠出しててさ。遠出ってどこに？大阪。大阪？そう、友達がさ、大阪にいてさ。うんうん。でも何してたの？いや、そうだな、お兄ちゃんはずっとゲームを、うん、ずっとゲームやっていた。そうなんだ、ゲーム好きだもんね。そう、外出なきゃね、たまに。そうだよ、外出ないともう春だし、暖かくなってきたし。そうだよ。いや、僕は家の中にいるんだ。そっか。いや最近さ、ちょっと受験勉強のしすぎで目が悪くなってきちゃって、うん、眼鏡つけて出したんだよね。今中3だっけ？お揃いだ、お兄ちゃんと。うん、そう、中学3年生だよね、うん、そっかそっか。本当だ。本当だ。いつの間に眼鏡なったの？似合ってる？似合ってる、似合ってる。やった、ありがとう。うん、どうやった、テスト？テスト、うん、ね。メガネに悪かったの？よかったよかった。学年で、ね、50万名ぐらいかな。 50? うん、もうまあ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 普通だね。うん、うん、よかったよかった。よかった。まあさ、実はちょっと悩みがあって、うん、何悩みがあるのか。そう、聞いてくれる？うん、実はね、私ね、うん、パリピになりたい。ダメだ。なんでなんで？ダメだ。パリピ？パリピ。待って、私もなりたいと思ってた。ダメだ。え、ならない？お兄ちゃんと、お兄ちゃんと一緒にずっとゲームをやってよ。なんで？なんでダメなの？なんで？ゲームはな、いろんな人物になれるんだ。楽しいぞ。何のゲーム？そうだね。バーチャルリアリティなゲームだな。ゲーム。やりたい、パリピ。え、やりたいね。やろうよ、ちょっと。やってみよう、ちょっと。うん、じゃあ、まず、こんなメガネ外して。外して。ほら、お兄ちゃんも。よしよしよし。いいの？いいの？外さなくていいの？いいのね。わかった。ね、ちょっとね、うん、今日用意してきたんだよ。なになに？かぶっていい？いいよ。どっちにしよっかな、迷うな。え？え？つけたーい！つけたーい！どっちにする？え、どっちがいいかな？どっちの方が似合うと思う？こっち？やっぱレインボーにしとく？こっち？こっち？オッケー、ありがとう。やっぱほらさ、ちょっとパリピコになった方がちょっと楽しいじゃん、人生ね。うん。どうお兄ちゃん似合う？眩しい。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 じゃあね、こういうね、メガネをかければ眩しくないと思うんだ。いいね、それ。ちょっと私もうちょっと可愛くしたいなって思って。可愛いよ。どう？似合う。眩しい。これはどうかな。すっごく似合ってるよ。嬉しい。え、ねえ、これこの格好してさ、東京行きたくない？行きたい行きたい。ね、うん。どう、お兄ちゃん行っていい？東京。お兄ちゃんも行く？行かない。なんで？ダメだ。どうして？お兄ちゃんと一緒に家の中にずっといよう。なんで？なんでそういうこと言うの？パリピは良くない。ほら、外すんだ。どうして良くないって言えるの？かぶれ。
てって。ほら、かぶって。二人は東京に行くのか。うん。お兄ちゃんと一緒にゲームをしないのか。しないよね。うん。よかった。お兄ちゃんはどうするの？じゃあお兄ちゃんは戦に行ってくる。どこ行っちゃうの？お兄ちゃん。お兄ちゃん。ごめん。行かないで。お兄ちゃん。でもちっちゃい頃よく家族ごっこやってたけど、したね。なんかしたよね。何役が好きだった？お姉ちゃん役が好きだった。あ、私もそうかな。お母さん役かな。やっぱねそう、この感じっていうか、めっちゃ似合わないこれ、ね、超似合うんだけど。似合ってる似合ってる似合ってる、ね、なんかメガネを気にする動作とかがちょっとなんかそれっぽくてよかった、うん、すごい合ってるやっぱり、うん、楽しかったね。楽しかった。9人でもやってみたいね。超大家族って感じだけど、うん、確かに大変なことないそう、うん、ちょっと大変だったけどすごい楽しかったね、うん、楽しかったよよ、うんうん、ひらげきじょう。でも春だけどさ、うん、ワミーさ、高校卒業するね。あ、それね、そうだ、ちょうどだ。するかしたか、ね、するみたいな、うん、そうですね。なんか新しいこと始めるとかないの？そう、あのね、うん、料理を学びたいなと思ってて。あ、そうだね、そうそう、言ってた、ね、だからなんか料理の、何、お教室？うんうん、あるじゃん、料理教室みたいな。あ、そうそうそう、あそこ行ってみ、そう、で、一人でちょっと物心、うん、心持ちがないから寂しい寂しい寂しいからね。そう、寂しいからちょっとリコに相談したの、一緒に行かないって。おいいじゃん、そうそうそう、4月からね、そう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 、行きたいって言ってたの。楽しいなと思ってて、よくない？よくない？よいよ、よいよ、よいと思う、よいよ、よいよね、よいよね、よいよね、うん、そうそう、料理さ、学びたいよね。確かに、女子力ね、そう、いい感じ。みぞちゃん何始める？私でも高校3年生じゃん、うん、だから今年1年はもうちゃんと勉強ももっと頑張りたいなって思う。そうだね、そういつも結構やってるもんね、楽屋でね。やってないね。やってるやってるやってるよ。まあね、今年からはだからちゃんとね、楽屋とかでも勉強。そうだね、でもね、ね、みんなといると楽しいから話しちゃうよね、やっぱり。そうだね、意外と、意外っていうか結構話してるもんね。この3人で出かけたりもするしね。あ、するね。行ったよね。行ったね、この前ね、冬ね、うん、バーチャルリアリティ。あ、 VR ね、 VR か、 VR ね、そう、あれ怖かった。怖かった、お化け屋敷。そう、うん、あれ無理だった、ね。でもめっちゃ楽しくなかった。楽しかったよ。楽しかった。そう、そう、冬だからさ、やっぱ寒いからさ、うん、室内のとこ多かったじゃん、うんうん。だから春はもっとさ、外のところ遊び行きたくなる。うん、春ってなんかあるっけ？お花見したくない？あ、したい！お花見。ね、去年行ったよね、椿で。行った行った行った。行ったっけ？行ったじゃん。行ったよ。全然記憶ない。ダンスレッスンの後に。なんか屋台とかあった。そう、屋台行ったじゃん。クレープ食べたじゃん。あ、食べた食べた。あ、分かった分かった分かった。思い出した思い出した。行きたい行きたい。お花見か。そう、屋台ね。あれ、こないだもんね。あ、そうだ。1月にあれだね。あ、初詣も行ったね。そうそうそう、初詣行ったじゃん。結構意外と行ってるもんね。結構出かけてるね。うん、そうそうそう。そう。あの時も屋台あったよね。あったね、屋台。屋台行きたい。ね。でもさ、あれでしょ、料理教室入るから、お花見の時はやっぱ手作り料理。そうだ。うわ、お弁当だって。え、待って。できるかな。私はもうなんか白米持っていくから。白米？おにぎりぐらいにして。おにぎりぐらいにして。白米、うん、お弁当枠に敷き詰めて。いやだ、いらない。絶対いらない。おにぎりとサンドイッチどっちが好き？サンドイッチ。おお。え、違う、あのさ、なんかあるじゃん、薄いさ、耳のないパンあんじゃん。うんうんうん、あれにこ、ま、丸まったやつ。あれを丸めてなんかこういう感じにするの、可愛、うん、い感じ、可愛い感じにするやつがあるんだけど、それ食べてた。へー。じゃあサンドイッチと、うん、あとおかずをね、持ってってね、うん、そうだね。私は白米。白米はいらないって。本当いらない。何そのそれまでになんかじゃあ料理勉強して、ね、作れるようにするね、うん、よし、じゃあお花見みんなで行こう、ね、行こうね、絶対ね、行こう、そうね、作れるかな。作れる作れる。頑張ろう。ちょっとね。うん。揚げ物まで挑戦したことないかな。ああ。唐揚げね。そう、唐揚げ。あ、一緒に作ればいいか。そうだね。ミリコンチ行くわ。オッケーオッケー。
皆さんもね、皆さん、うん、春だから、そうだね、見てる方もね、そう、お家にこもってないでね、そうだね、そう、外に出よう、DVD見るのもいいけどね、うん、外に出てお天気いいから、うん、ぜひお花見行ってみてください、はい、じゃあまたお会いしましょう、バイバイ。